今年もゆみさんのママのお手紙が来ててよかったです。よかった、はい、今までずっと逆に違ったんでね、チームが。そうやんな、逆によく違いましたね。確かに。んで今日変なユニットがなんか誕生しましたいやずっと前から誕生はしてたんですけど、自分たちの中でね、うん、で、ワテラっていうのもなんかその LINE グループを作るときにカリンがなんか適当に決めた名前だったんで、まさか適当感がいいやん。普通のさ、ユニットってほんまに寝て寝て、うまいよな、これ寝て寝て、毎年これやで。うん、うまいな寝て、毎年寝てじゃない、うん、何かしら寝て、ちゃんと計画立てて発表すること多いやん、うんうん、はい。だけどうちらのユニットはもうそうはないじゃん、うん、やし普段からさプライベートでもしっかりしてないやん、うん、ほんまに真面目な話あんましいひんや、うん、そやから。確かに。やろ、したことないに思ってたよ。確かに。え、かりんちゃんと二人でいるときは真面目な話すんね、結構、うん、あとかりんがあんまり人とそういう話しかしない。うん、そうだからわせらを見たときにあれ真面目な話したことないなと思って。確かに珍しい。基本アホなことしてるんですよ、うん、笑い合って腹抱えるまで笑ってたりとかすることが多いから、逆にこういう流れで作った方が逆におもろいんちゃうかなと思って。なるほどね。そう、ちょっと勝手にやっちゃった。びっくりしましたまさか言われると思わなくて。やっぱ真面目に生きてるから、みんな。そうですね、真面目人間すぎるから、ね、ちょっとね、このワテラで気を抜こうっていうか、うん、なるほどね。また一つ居場所を作ってくれたってことですね。はい、そういうことです。皆さんの居場所もなんか癒せる、笑い、確かにちょっと NMB とは離れた空間ってことですね、うん、はい、そういうことです。本当にトークショーとかしたいなと思ってます。え、やんな、はい、そうずっと思ってて、あ、これワテラいいんじゃないと思って自分らで何でもやってみてね。ネーミングセンスだ。うん、なんか本当適当に決めたから。うん、うん、今日泣いてしまったやって。うん、嬉しい。私も泣いてしまった、あのあれが嬉しすぎて、うん、三千義の落ちサビのゆうちゃんコールが嬉しすぎて、うん、涙で出ました、ね、出ました、はい、あ、ほんまにお疲れ様でした。久しぶり、1年ぶりのセンターでした。え、1年ぶりはい、なんと1年以上ぶり。今日の私の生誕祭だけためにポジションを覚えてくれました。もう最後という気持ちで、うん、でも私はもう逃がしたわけじゃないんですよ。そうですね、うん、マネージャーさんがこういう風に組みたいから、はい、カリンさん の許可が得たら、カリンさんが大丈夫ならやってもらえませんかってことで、うん、なんとね、わざわざやってみるかと思ってね。嬉しい、ありがとういやいや、あれ全然です、全然です、大したことなかったんで、はい、でも全然あのみんな気遣って全然間違ったところを、うん、全然長谷が 言わずにいてくれてました。間違ったところ間違ったっていうか、その、うん、もうほぼ体に覚えてなかったから、うんうんうん、その移動の仕方とかね、うんうんうん、間違ってたりしたんだけど、うんうん、みんな気遣って大丈夫、そうそうやってくれました。えらえらっていうか、したいもんね、助け合い。久しぶりの夢中人でほんまやん、うん、やっぱ難しい、うん、うん、でもなんかあれ結構座ってるじゃないですか、みんな、うんうん、迷ったんですよ、うんうん、でも自分っぽくないなと思って、うん、今回ずっと立ちました。あ、こうやってあのお姫様みたいな、そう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 、女の子ズラリーじゃなくてね、うん、じゃなくてじゃなくて、なんかもう立って自分っぽくやっとこうって思って、うん、今日は見えへんかったら、センターの方いつも見えへんけど、なんでですかまあ自分のね、うん、あれだったんで、ね、でも久しぶりにやったから、やっぱりもちょっと余裕なかった な、うん、でもその危機感でよくない、うん、安定して久しぶりの緊張感だった。仲間いたあ、これならあります。あー、いや、私もそれ飲める、いや、ね、初めてでしたね、だから二人でセンターとかは。あ、そうやねん、そう、そうなんですよ、皆さん
最初で最後の組み合わせ。いやほんまに、ね、ずっとやりたいと思っててんけどね、できなかったんですよね。うーかさんの前にやりたかったんですよ本当は。そうなの。その時にも一回覚えるって。あ、そう言ってたな。うん、だけどね、合わなくてね。そう、無理だったんです、バタバタで。でもよかった、最後にできて、うん、最高すぎました。ありがとう。